はい、ラッキーズの池田です。今日は87エルカミーの、フレームを少し塗ろうと思います。本人にやらせようと思いましたが、仕事が忙しいのでなかなか来れないのでこちらでやります。こんな感じで塗れてます。感じです。はい、フレーム塗り終わりました。はい、エルカミーのフレーム塗装でした。